黒ツバメシジミは、蝶目シジミ蝶科に属する蝶の一種。小型の灰色のシジミ蝶。羽裏は、灰色地で、白い縁取りのある黒点を持つ。また羽の外縁沿いでは、黒点が二列に並び、甲子、甲角の二箇所はそれに加えて、赤藩が伴う。ヤマトシジミ、ツバメシジミと似るが、赤藩の位置や、特徴ともなっている大変細く短い、お城突起などで、 区別はたやすい。羽表は一様な黒色で和妙の由来となっている。人家周辺から低山地で見られる。発生源となっている植草をあまり離れず、付近をちらちら飛翔し、すぐ止まる。幼虫の植草は、つめンゲイワレンゲタイトゴメ万年草で、母鳥は歯に卵を一つずつ産みつける。成虫は多化性で、年3から4回発生し、 5から11月にかけて見られる。越冬体は幼虫。本種は生息域が分断されており、地理的変異が著しく、それぞれの分布域で羽の模様などに特徴が見られる。日本舞踊師藩の藤間寛座はそういった本種の際を研究している。本州、四国、九州北部中部。国外では、シベリア中極東、モンゴル、中国大陸東北部。 朝鮮半島、ありがとうございます。